毎度バカバカしい話を一席、よろしくチャンネルです。さて今回もですね、おなじみでございます。よろしくお願いします。龍亭こちらくです。赤塚宮司でございます。よろしくお願いします。2月中関、11日から20日まででございますね。これの、はい、新宿末広亭の顔付け、はい、で昼席でございますが、やばい、おわりです。これ素晴らしい、うん、出だしいきなり愛さんの弟でしたしから始まる。そうですね、主任チャラクッション、こう、あ、三笑亭だから。ああ、そうだそうだ、一門だから、三笑亭一門だから、はい、うちの弟弟子の明楽、しがらきが、うん、皿口と、うん、どちら交互でやらせていただくみたいですね。これもう、弟弟子はもう文句言えないんじゃないの。じゃあ、こちら君に対して、いや、文句言ってきますけどね。どうなるんですか。あいさん、ちゃんとしてくださいとか、あいさん、ちゃんとしてくださいとか、あの、明日何時入りですよって分かってますかとか、寝坊しないようにっていうか、はい、とにかく死柄木は怒りますね。で、僕はちょっと待ち合わせに遅れても、明楽さんは、あ、いいですよ、いいですよ、とか言ってたんですけど、あの、僕も今来たところです、まあ、本当にこいつも遅れてんだけど、で、死柄木さんは、あの、もうなんか、なんだろう、できない子を見るような目で、僕のことを見てきますね。年は向こうのが5つですね。あ、そうなんだ。明楽死柄木と同い年で。あいつより5個上なんだ。4つか5つか。あ、そう、ああ、うん、それは知らなかったな。これが落語界のいいところでね、年下でも先に入れば兄さんって言われて、兄弟子ですからね。だから、信楽の新作、僕、すごい好きなんですよ。あ、面白いよね、信楽。あのね、あの、なんか今の、あの、お笑いのコントみたいな、新作を結構作る。あ、じゃあ、すぐ笑えるっていうのは、多分、すごい今、初めて落語に触れるっていう人は、うん、入り口というか、親しみやすい落語なんじゃないのかなって思います ね、はい、うん、これそう、自分の勉強会にしばらく来てもらった時、うん、新作、なんだっけ、あの、題名のない大学会みたいな名前のやつ何それなんか分かんない、なんとかかんとか時計店みたいな。あ、時計店2点。あ、2点が全然違かった。全然違う。時計店2点面白かった俺。あれ面白い、ね、あの、小平チャイニーさんを2つ目上がった瞬間にいきなり新作やり始めて、うん、やば、もうみんながザワザワした時あるじゃないですか、うん、でも袖でかぶりついてみんなあれですよ、うん、あれと同じぐらいの衝撃受けた。あら、あれ、しばらきすごいと思って。じゃあ、ちょっと嬉しい。と、宮城が褒めるんですから、しがらきちょっと注目したいね。注目ですね。いや、明楽も面白いですよ、ほんと。うん、もちろん明楽。ずっとシュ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 ってやった。僕は明楽みたいなやつを許される世界にしたいんですよね、落語界を。僕とか明楽って同じような人間なんですよ。なるほど。人間の底辺というか、絵に描いた底辺というか。で、そういうのが、いや、生きて、居心地よくなる人はないですけど、そういう人たちが。生きられる社会にしたいなっていう。そうだね。人間の地下街だもん。地上出てきてないから、まず。素晴らしい言い訳ですね。今、掘ってるところだから。早く地上に出たーい突撃はい、ランちゃん。ランネちゃん。師匠好きじゃないですか、ランネちゃん。ダメですか。あ、いい、好きよ。だから全然師匠型世代は、ね、ランネさん前座に入った時から、もう可愛くて仕方がないじゃないですか。あの、綺麗な方だから、ね。はい、そうですね。綺麗だし、あの、気持ちいいじゃん。スパンスパンスパンとして、ね。そうですね。だから俺たちは、そうそうそうって言ってないからね。すごいおしとやかに見えたんだけど。実はそうじゃなかったんでしょ。いや、もう、おしとやかなんてね、おろしもないよね。そうですね。僕たち陰で鬼軍曹してましたね。前座の時、マジで怖かったもんね。ほんと怖かった。蘭姉さんと同じ芝居に10日間入った時に、はい、懲役刑決まったんですね。いや、ほんといい人なんですよ。でもちゃんと終わったら、はい、終わり、じゃあ飲み行こうって言って、行くようにしたんですけど。じゃあもう、男みたいに。そうです。そうです。そうです。だここどうだった、あんた、はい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 、終わった、行こう、飲もう、はい、って言って、結構すごい気持ちいい。はぁ、そうですね。ウコアニさんとかずっとガタガタ震えてたもんね。ウコウ栄太郎こやちはもう乱の駒だったよね。ああ、そうです。ある時年末集まった時、年末全員で前座全員で集まった時に、この3人が丸坊主にしてきてるんですよ。なんかあったね。なんかさ、本当に何5ミリみたいな。だって、どうしたのって言ったら、いや、蘭姉さんにちょっと、ちょっと使えるつもりで、全然3人が。そんなね、恐怖講談が見られる。恐怖講談。怒られるよ、これ、蘭姉さん。円楽一門候補。まあ、確実に楽しいよね、これ。うん、円楽一門の落語が末広亭で聞けるっていうのは、これも幸せだよね。そうですね。そうですね。でも、俺だったら円楽一門からの、その、なんですか、圓生師匠の話、もっと長いやつ、50分ぐらいあるやつを、
本当はね、じっくり僕たちも聞きたいですよね、うん、そう、寄席、例えば新宿とかそういった寄席の空気で、うん、三遊亭の、あの、ほん、ね、その、そうそう、その地の演唱話を聞くと、演唱話を聞く、中入りで45分とかでもいいよね。あ、そうだね、鳥じゃなくて、そうだね、うん、夜の中鳥とかだって、確かに鳥っていうのはちょっとあれだとしてもね、そうそう、楽しいね、これ喋ってると、うん、あと昼席で見どころってどうなの。僕ね、トンバ師匠14時のトンバなんなん、このライン好きですね。トンバ師匠のひょうひょうとした中、いやこれ本当大先輩に失礼なんですけど、いい意味でなんですけど、間抜け感というか、うん、いや、ノーコメンツ。トンバは間抜けだよね。あ、人が言ってくれ、言ってくれ、言ってくれ、間抜けですよ、トンバ。そうですか、僕はそう思わないですけど、そうなんですか、やっぱり。いや、もう俺は後輩だからいいよ、間抜けで、あいつは、ね、でもひょうひょうとしてるというか、はい、うん、だから俺たちは小言言っても響かねえんじゃないかって考えたんだよ。あの空気感の落語が僕すごい好きで、うん、で結構そんなひょうひょうとして間抜けな感じなんですけど、うん、落語はすごいトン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 と行くんですよね、うん、あれが僕すごい好きで気持ちよくて、うん、でその後南南署の、なんていうんですかね、抜けた感じ、一気にも力が、力を抜きなさいって言っても多分ね、前田さんとかもう相手手の子に力抜きなさいって気張ってると、力抜いてやるんだって教えると思うんですけど、でも南南師匠にはもうちょっと力張んなさいっていうぐらい力抜けてるぐらい、なんかあれがさ、本来の落語なんだろうね、南南師匠。ああ、なるほど。昔でいう本当に落語ってこういうもんなんじゃないのかなっていうのをちょっと、なんかまたね、気張っちゃったりとか、うわーってなっちゃう人間からすると、あの、すごい理想と、目標というか理想というか、あの、一つ取り入れたい、あの、勉強が一番できるし、あの、結構です、ね、こう若手が何なんのところに稽古行ってるよね。あ、行きますね。僕ら、ね、のちょっと上の世代とか、うんうん、今後輩も結構行ってる。あ、そうなん、僕はまだ一回もちょっと何なんに行ったことないです、ね、だからなんかそういうところで、やっぱり下の人なんか聞いてていいなと思うんじゃないですか。でもその稽古の話と思ったんですけど、その愛さんの大好きなトンバ師匠、うん、これはちょっと日程の中 の、 そのなんか情報番組出してもらった時に、うん、その横のところにアナウンサーの人たちがちょっと出番を待った時に、うん、あのエブリとかの中島芽衣さんっていう顔がちっちゃくてすごい綺麗な方とかがいて、うん、挨拶行って、すいませんよろしくお願いしますって言ったら、中島芽衣さんが来て、あの、よろしくお願いします、私もの落語をやってて、うん、え、中島さん落語やってるんですか、あの、日テレ学院のトンバ師匠に二席を座ってますって。トンバかっこいいと思って中島芽衣の師匠でやるじゃんっつって。何、どんなつながりで教えたのよ。いや、だから日テレ学院かなんかの落語講師をトンバ師匠ずっとおやりになられてるのは一般の人が応募して、うん、俺やる俺やる、それは認めないやからない人たちやから生徒が怖がってこない。いやいやいや、アナウンサーさんと喋れるでしょ。だからさ、毎回いるわけじゃないんだろうけど、うん、それの方が2席教わってしまって、で、教えてんだ、トンバは、うん、あんまりあれだよね、他の落語家からは稽古したって聞かないよね、トンバのとこ行ったら。そうですね何も言えねえあのね、三味線弾けたりとか、ちょっとあの、ちょっとね、こう、技術が必要な落語をよくおやりになるから、うんうん、ちょっと行きづらいですよね、三味線とかうまいね、稽古屋とかよくおやりになるからあ、でもね、矢田屋のあだ討ちは僕すごい好きなんですよ。ああ、はい、そうなのか。突撃、あとなんかどういう流れかわかんないけど、中入りも食いつきにユーカリさんが、おー、いいねすごいね、いい顔付けしたね、ユーカリ、ね、女性の落語家でございまして、どういうあれなんだろう、でもこれなんか頑張ってもらいたいな、これで、うん、せっかくのこの食いつきの位置ね、だいたいその一問だったりするんで、ここでユーカリさんっていうのもなんか不思議だなという、茶楽師匠おしめかなかな、わかんない、ユーカリはね、もういろいろにも出てもらったけどね、2月の中旬の、うん、まだ昼、うん、日は出てるけどまだちょっと風が寒いじゃないですか、うんうん、時にこういう暑苦しい人間出てくるとちょっとね、暖房効果があっていいんじゃないですかねどういうことね、うん、こうやってね、ここでね、なんかおすすめの2つ目とかいると、あの、ユーカリとかどうって言われたから、暑苦しいサイズ、もうなんか、もう暑苦しいとか言ったら、その収録終わって、放送終わった瞬間にユーカリさん浅草で会って、したら、アニスさん、
ありがとうございました。暑苦しいって言って、もっと言ってくださいって言って、暑苦しい。暑苦しいな。暑苦しいな。ゆかり、そういうとこが。偉いよ。こういうの抜擢というか、その食いつきに出て、ここで磨かれるといいよね。いや、僕らすごい嬉しかったですね。やっぱこの位置に来た時って、うん、あの出番もらって、でも中、2つ目の中間を超えたぐらいからだよね、大体もらえるのって、うん、なんで、特にこの一問でもなくってポッと置いてもらえるのって、これ珍しいことだし、中堅終わってからぐらいの、折り返し地点ぐらい来てからなんで、その時やっぱり、あれ試したいとか、うん、あのこのネタここでやったらどんな反応もらえるんだろうっていう、まだもうほんとサラクチとトップの最初の時と、お客さんの空気も違うし、数も違うし、はい、温度感も違うんで、あのここでやったらどうなんだろうってすごいなんかもう試したい試したいの一旦幕が閉ま中入りの幕が閉まって今度は開く時に出ていくってこれはちょっと出世したかなっていうのは嬉しかったよね。まあそうですね。ね、そこにあの残す気持ちっていうのはあとはすごいなんかなんだろうマニアックな喜びですけど、うんうん、あの顔付け10日間じゃないですか、うん、この候補じゃないじゃないですか、うん、ゆうかりさん、うん、10日間この位置ってことはあの表の札に名前が出るんですよね。ああ出るね。あのはい、あの候補だと例えばこの2月中月の円楽一門候補だと、うん、毎日毎日名前出ないんで、うん、円楽一門候補しか候補戦しか出ないんですよね、札が。それとかあの皿口のところはこのこういった明楽しがらきのところは名前出ないんですよ、うん、その厚木からの、ランネさんぐらいから出るんで、この時に、三遊亭ゆかり、竜亭こしらぐって札がポンとあると、よっしゃってなるんですよね、表の看板に自分の名前出ると。そうだよね、末広亭のあの、歴史ある、あそこの表のところの上に、木の看板が、ね、はい。あれは本当嬉しいんですよ。これは嬉しいよね。うん、それを見てお客さんが入ってくれるようになるのが夢ですもんね。あ、おじ出てんだ。そうそうそう。そうだよね。だから関手に言われたことあるよ。俺もう漢字の米助じゃ分かんないから、カタカナの米助って言ったことあるよ。それだけ分かんない、ね。米助。ここはって。まあそれがもうしゃもじのマークにしとくとかね。もうあの札をしゃもじのマークに削っとくって。その方が客が来るんですよって言われてね。いや、それはカタカナだ。昔師匠が面白かったのが浅草演芸ホールの、その看板あるじゃないですか、うん、今日の出演者みたいなところの写真のところでみんな着物でこうやってセンス持ってわーとか言ってやってるところで米助師匠スーツでこうやってやってお前誰なんだ職業面白かった突撃。まあ、昼の鳥がチャラクション。チャラクション。私より先輩でございましたね。そうそう、チャラクションは大ネタなんやったりするんですけど、大ネタを講座でかけたりするんですけど、編集能力がすごいのか、どこをそんな短くしたのっていうぐらい、わかんないぐらい、短くして、例えば30分ぐらいの話を15分とか20分ぐらいにして、ドンとやるんですよ。うん、それがなんかすごい、編集力がすごい長けてるというか、で、トントントンサラサラサラっとやる方なんで、気持ち、なんて言ったらいいんだろう、聞き心地がいい。うん、いろんな話、無駄当たりますけどね、持ってた最初だからね、毎日楽しみですよね、本当に。で、エタラクさんが鳥ということ、はい、はい、まあ、とにかく、2月の中関11日から20日までございますけど、はい、まあ、ぜひ皆さん、宮城が鳥、こちらくも出ます。成金の会が出ますんで、一つ夜席も皆さん行っていただきたいと思います。そうですね、大成金じゃない、寄せ成金ですね。寄せ成金。寄せ成金。あ、いいね、寄せ成金。今、売れっ子の成金の会が出たいと思いますので、ぜひ皆さん来ていただきたいと思います。お願いします。ありがとうございます。ありがとうございました。